んじゃったんですよ。びっくりですね。心臓麻痺が。どっかにキラがいるかも。ちょっと情報が多いです。死ねって言ったら成仏しちゃう。圧がすごいんだよね。絵力が強すぎるんだ。すごい。あ、提案が。死んじゃうんだよ。でもいいか。はい、どうも、アニメリアクターの財前です。今回も楽しんでリアクションやっていこうと思います。今回見ていくのは、ソフィチートが最強すぎて異世界の奴らがまるで相手にならないんですが、第2話、見ていこうと思います。はい、というわけで始まりました。2024年冬アニメということで、ソフィチートが最強すぎて異世界の奴らがまるで相手にならないんですが、タイトルが長い。第2話見ていこうと思うわけなんですけれども、まあ前回でね、あらかた、まあソフィチートというものがどういうものなのかっていうのが明らかになったわけなんですけれども、ちょっと強すぎませんか？うん。殺意に反応ができる。そして殺意に対してオートカウンターが発動することも可能である。そしてなおかつ、死ねと思うだけで相手は死ぬという、なかなか恐ろしい犬巻くんもびっくりというところではあるわけなんですけれども、ちょっとさすがに、やっぱり犬巻くんと声優さんが同じだから、犬巻くんはすごいんだっていう風になってしまったわけなんですけれども、そんな彼がどうやってこの世界を攻略していくのかというか、まあ逆説を言うなら、この異世界が彼をどう攻略していくのか、主人公をどう攻略していくのか、まあどんな敵が現れるのかとかも含めて、どんな物語になっていくのかっていうのは読めないところでありますので、ちょっと今回どうなっていくのか注目していこうと思います。それでは見ていきましょう。よーい、スタート。いきましょう。 MBS さあレッツゴー。ソフィチートが最強すぎて異世界の奴らがまるで相手にならないんですが、タイトルが長い。この触覚が気になる。ちょっと、まあでも意外となんか、よくは無双系によくあるダウナー系主人公かと思ったら結構普通なんだよな。あ、うぅ。あ、あ、あ。さあ、この子たちがどう絡んでくるのか。ウォー。ウォー。結局多分人類と戦っていく形になると思うんだけど、これかあれか、賢者シオン。そのやっぱり賢者勢力というか、あれっていうか生きてるんだ、回復。もう退場でいいのかと思ったけど、絡んできそうっすね。あ、あ、あ。結局、なんだっけ。インストールされた人たちと、インストールされてない人たちの戦いになりそうだけど。私の修行霊が最強すぎて異世界だって楽勝です。あの、なんだっけ。オカメ納豆みたいな子だよね、多分。やばいやばい。なんで？やばいやばい。スワヒリ語はさっぱりなんだ。お？マサヒコ。これも日本からか。はいはいはい。わお。わお。そうですね、結構です。まあこの感じを見るにやっぱり高藤くんのそばにいるのが割と安牌だしな。確かに。まあ慣れるような素質があるからな。すごい、マジでファンタジック。鬼は？あら、かわいい。あら、かわいい。猫耳。
マジで？無料でも何が手伝えるの？あらあら、やばい、ちょろいと思われている現代人が。あ、すごい、線引きはしっかりしている。まあなるほど、コネクションを作りたいって話か。ミレイユ、おお、いろいろくれた？あらあら、雇えるけど後ろに。大丈夫だ、死ねと思うだけでいいんだ。やばい、鳥頭がいる、鳥人だよってがいる。やばい、おお、あー、はいはいはい、無能力なら枯れるって話か。わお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 、すごい、命が軽いぜ。なんかすごいな、なんかね、ウシトラウータツミっていう干支が揃ってない？鳥とかもいたよね。あ、やばい、終わるわ、終わったわ。ああ、悪い子、やっぱりデコは悪なのか。わお、とて弱。あ、やばい、終わるわ。おいおい、終わったわ。おいおい、瞬殺だよ。おいおい、瞬殺だよ。おいおい、瞬殺だよ。え、半殺しもできるの？ジューリー以外の何者でもない。視界だけが？破壊に近いんだ。機能停止にも近いし。ああ、そうなんだ。まあ、正論。あ、知らない？回数制限？何秒後に死ねとか？どういうことだ？あ、次元式だ。そうね、それはそう。ちょっと命が軽いね。あ、やばい、捕まる後ろの。あ、はい、すいません。エーデルガルド。そうね、あ、勝手に死んじゃったんですよ。びっくりですね、心臓麻痺が。どっかにキラがいるかも。あら、まあ、犯人なんだけど。あー、継いだそうとしたわけ。わ、泳がしてるな。カゴか。いない。ああ、そうですね、勝手に心臓麻痺が起きたんで、多分キラがどっかにいます。ノーと思ったキラが。いえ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 、それほどでもある。そうね、宿が目がね、
わお、いいとこ止めてもらうな。すごいね。なんでこれ隅にいつも影がかかるんだ、この作品。すごい気になるんだけど、なんか重要？この右隅とか、なんか下に映ってる？これ右隅とか左上に。これ何なんだろう。あら、しかもダブルだし。これってさ、誰かの視界だったりするのかな。おっ、すごい純粋なんです彼は。お、あ、出た。お、誰、お母様、お姉ちゃんなんだ。もこもこ、あ、あ、あ、ちょっと、あの、ちょっと情報が多いです。まあ、とりあえず背後霊で死後霊。あら、ありがとう。まあ、確かに。怖い、金田さん。そうか、死んでても発動するのね。まあそうだね。あ、そうそう、わかりました、本当にお願い。すごい声だな。そうかよ、死ねって言ったら成仏しちゃう。あ、そうなんだ。まあ、それは、そう言われるとちょっと何とも言えない。なるほど、なのか。ねえ。壇の浦流。すごいな。声から来る情報量が。どういう感情で喋ってるんだあなたは。テンションが高いぞひたすらに。あー、なー、よかった。なるほど、タイトルが短くていいね。うん、即シートが最強すぎて世界の奴らがまるで相手にならないんですがよりはタイトルが短くので安心します。あ、すごいかね。ああ、カンシャージュセレスティーナ、カンシュージか。すごい優しい。カンシュージの方優しいね。え、めっちゃ優しくね。え、め、優しい。なんか仕組まれてない、大丈夫。すごい運用。任せていいの？監修寺さん、何でもできる。あ、かわいい。死んじゃったのが惜しい。でも仕方ない。この作品、命が割と軽い。さて、意外と楽しんでいるな、もこもこさんは。でも、強いんでしょ？その強さの片鱗、見せてもらえませんかね？すっごい。でかいな。こっちが気にするだろ。これ、かわいいな。
あ、そうなんだ。こっちの司会なんだ。小僧怖いって。あら、あり。圧がすごいんだよね。絵力が強すぎるんだけど。この守護霊さん、絵力が強すぎて、異世界の情報が入らないんですが。すごいね。お？UFO あるの？この世界。あ、すごいね。SF チックなわけです。想像以上に。ああ、とっ捕まえる。あ、そうか、見えてないのか。やべえ、マジか、ぐろ、賢者って言った今でも。おぉ、レイン。何する気？賢者。見えてる？そしてなんだなんだなんだ、 UFO が突っ込んできたんじゃないの？え、誰？あ、どちら様ですか？勇者？アグレッサー？巻き込まれたってこと？画角が超クレーな、マジで。いる！え、ロボだ、め、アグレッサー。あのちっちゃいやつ？視力いいんだ。やばい！ああ、おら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 ！すごい、あの重機とかが多い。すごい、あ、提案が死んじゃうんだよ。でもいいか。すごい。すごい、倫理観はしっかりしている。割かし。まあ判断基準はしっかりしてるんだな。まあそうね。まあそうね。割とドライだけどしっかりしてるんだね。そうね。なんか、街角魔族の桃的なドライ感っていうかライト感があるような、結構シリアスだと思うんだけど、この能力。お？サンタロウ？あー、一般市民も殺していく。命軽。さあ、そして、魔王もいるの？アイン。おう！ガルテラ？すごいな、メガンテみたいな。吹き飛ばしたよ。アリエル？ちょっと一般市民の命が軽いな、本当に。あー、すごい悪い。よし、行くしかない。目障りって言っただけで。すごいな。機械は殺せないでしょ、さすがに。あ、誰？
あ、びっくりした。まあ、知らないんでしょ？再構築。残らずに再生したと、服も一緒に。クッコロだ。やばい、眷属にされるんじゃない？あ、投げ捨てた。わお。はい。そうね。まあ、賢者を殺せるっていうなら。おう。はいはい。まあそうね。ああ、なるほど。座標とエネルギー。あれ出てきた。はい。絵力が強すぎる。はい。さあさあ、賢者同士の相談だ。あ、耐性持ちも貫通？即死って言うけど、どれをもって即死っていうかによるよね、でも。あー。暗闇の対応。正幸。花ぶさ。あー、どうなんだろうね。なんか一口に即死といってもいろんなパターンがあるわけだもんね。うん。アグレッサー。まあ、賢者と敵対してるっていうことはまあ、ヨギリと近い。何？お、刀？すごい便利アイテム。すごい。すごいな。ちょっとあの、概念ブレイカーが何人かいるんだけど。すごい。すごいな、この作品は。まあ、とりあえず命が軽いんでね、安心して見れますね。多分死なないでって思う前に死んでると思う。うん。まあでもこの、友達というか、同級生たちがみんな狂ってしまったわけだからな。なんかインストールすると倫理観バグるらしいんで。まあ多分脳みそが多分この世界基準に多分書き換えられるんだろうな、あのインストールっていうのは。おお。まあヨギリ君が割とやべえやつかと思いきや割と普通の倫理観で生きている。ただ人の命が割と軽めなだけ。あんまり殺しすぎるのも良くないみたいな形でも考えているわけなんだけど。修学旅行。こうやって出会っているよ、みたいな感じか。来る前の、よぎり。オッケー、オッケー。即死チート制作委員会。
マジで攻撃される？はい、というわけで見終わったわけなんですけれども、オッケーオッケーオッケー。あの壇ノ浦もこもこさんのあのキャラが強すぎます。少しいいですか？あの画面がね、ちょっと強すぎるんだわ。ちょっと画面とキャラが強すぎる。あ、このキャラ、金田朋子さんなんだって思ったんだけど、あの名前を見ただけでね。ああ、はいはいはいみたいな感じだったけど、あの想像以上にキャラが濃い。あの渋滞してるよ、本当に。そうか。周りで濃いキャラを配置するから、割とよぎりくんは薄味なキャラクターなのね。ああ、だからライトに、それはよくないよ。なんか、おっとりとしたキャラクターなんだね。なんか癖の強くないというか、なんかドライな感じで、なんかとっつきやすいキャラクターなんだな。あのとんでもないあの癖強いキャラクターがこんなところで出てくるとは僕も思いませんでしたっていうところなんだけど、まあでもいろいろとやっぱりライトというか、いろいろとでもシリアスな面は抱えていそうだよね。それこそやっぱりリアクション中にも言ったけど、街角魔族のモモみたいな雰囲気はすごい感じるんだよね。めちゃくちゃ持ってるものはシリアスなのに、それに対する向き合い方がめっちゃライトな感じがすごい近いものを感じるから、そう考えるとヨギリ自体はすごいライトにやっぱり自分のこの能力だったり自分の背景っていうものにこう向き合ってはいるものの、やっぱりどこかやっぱり第三者視点で見ると結構シリアスだったりだとか、割とやっぱりそのシリアスな一面を見ないようにライトに考えている可能性っていうのはゼロではないよね。ヨギリくんの背景はいろいろと気になるけど、どうなんだろうね。無邪気なバーサーカーっぽい雰囲気もあったわけですよ、前回のこの回想みたいなもの冒頭を見る限りだと。その可能性もゼロじゃないから、いろいろとちょっと気になるところであるわけですよね、見ててね。いや、でも、なんかどうなんだろうね。能力自体は何もなくて、インストールには、関与していないってことだったよね、壇ノ浦もこもこさんは。だから、友近ちゃんの能力には全く関係ないわけで、ただただ取り付いていた存在が妨害をいろいろとしていただけで、友近ちゃん自身は無能力っていう感じでいいのかな。で、そうなるということは、友近ちゃんにはだからとりあえず異能力が目覚める余地みたいなものもあるっていうことなのかな。どうなんでしょうね。でもなんか刀を使ったりなんだったりで戦闘能力は割と高そうなところではあるので、まあ結構やっぱり武術のやっぱり家系らしいから、そう考えたらやっぱりもこもこさんがどういう風に聞いてくるのか非常に気になるよね。なんか今んとこすごい面白キャラになってるから、あ、こぞ怖い、こぞ怖いっていう風になってるだけだったから、それがどう聞いてくるかですよね。それとも師匠になっていくのか、それともやっぱり協力してくれる、やっぱり心強い味方になってくれるのかっていうところで、今のところ観光を楽しんでいるキャラっていう感じにはなってるからね。あー、でもいいな、なんか金田朋子さんが全力でっていう感じでめちゃめちゃいいなっていう風に思いますね。あー、いいないいな、そのための金友さんなわけですね。ああ、いいないいないいな、めちゃくちゃいいキャラしてるな本当に。ああ、素晴らしいなっていう風に思いますので、さあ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 、次回ですよ。次回、まあ賢者についていろいろと明らかになっていく中で、まあ不死の賢者もいるわけで、まあそれ相手にヨギリくんはどう立ち回るのかってことですよね。完全に高藤ヨギリロックオン状態ではあるので。あー、でもまあ死ねっていうところもね、即死ね魔法に対しても結構いろいろと多分あると思うんだよね。やっぱり区枠が。やっぱりその場で機能を停止させるようなものなのかだったりだとか、病気の延長で即死するっていう可能性だってあるわけじゃん。うん。即死にもいろいろと定義があるわけで、どうしていくつもりなんだろうね。でも純粋にやっぱり、魂が抜け出ちゃうみたいな感じなのかな。やっぱり組織が壊死してるとかそういうわけではないんだよね。再生しても無駄っていうことは概念自体が死んじゃってるっていうか、認識自体ができなくなっているっていうことだろうから、かなり概念に干渉する能力であるっていうのは間違いないっぽいので、ちょっとヨギリくん、これからも注目していこうと思います。はい、というわけで今回はこんな感じで終わろうと思います。以上、即死チートが最強すぎて異世界の奴らがまるで相手にならないんですが、タイトルが長い第2話でした。バイバイ。